コンピュータータイピング。ちょっと水取ってきて。オープニングザドア。クロージングザドア。カミングバックインウィザウォーターボトル。セッティングオンアチェア。ワッチングポリーディングアブック。ゲティングボワード。プレイングウィズマイフォン。ちょっとそれ取って。ゲティングイットフォーヒム。ギビングイットトゥーヒム。プレイングウィズマイフォン。ワッチングポトライングトゥースリープ。ノットウォーキング。ワッチングサムシング。ナッシングトゥーウォッチ。ワッチングポプレインズギター。トライングトゥービークワイエット。ピッキング。フィンガリング。ドリンキングウォーター。ドリンキングトゥーマッチ。ストマックペイン。オープニングザドア。クロージングザドア。